あ、どうだ？どうもどうも、こんばんは、馬でございます。ということでやっていきますけども、今、夜に撮ってるんですけど、夜に撮ってると、こっちの世界にも夜なんですね。なんか、DS の時計と、なんて言えばいいんだろう。同じなのかな、この世界の中では。なんで、夜の中、進んでいきたいと思います。で、研究所ってはこれかな？なんか屋根壊れてるけど。お、なんかドローンで撮ったみたいな、店になったけど。なんかないの？ここら辺。なんだこれ。研究所か。なんか、研究所っぽくないね。普通の家って感じ。お、いい家。おほほ。なんか、いいぞよ、あんこもっとだ。もっと思いっきり来るんだ。え？なに、M なの？博士。ボロボロじゃん。いえ。もっと思いっきり組んだ。僕の体は、やばじゃないぜ。攻撃させてるってこと？自分に。ふう、またですね。ポケモン研究所。趣がありますよね。うん、ボロい。3ヶ月前からここでお世話になってるんです。博士とリーリーの出会いも知りたいけどね。女子としては未熟ですが、何かお貸ししたいのです。ポケモントレーナーでしたら、博士の役に立てるのに。なんでトレーナーになんないの、リーリーは。わおーん。すごい暴れてるけど。黒い博士。研究所の中でも、技の研究のスタンドです。ああ。今回の博士は、技の研究者なんだね。また屋根が壊れます。じゃ、しょっちゅう壊れてんだ。洗って綺麗にした白衣もボロボロになるし。私、お財布とかもなくて、結局、白衣可能です。ああ、いっぱい買っておくか。とにかく、入るとしましょう。はい。お邪魔します。広い。おー、すごい。結構豪邸じゃん。どうも。あ、ラブカスが。ラブカスが、水槽の中にいる。よう、まあ、リーディーもありがとう。こんばんは。いえいえ、女子ですから。何よりお世話になってますし。今回のポケモンって博士の助手ってリーディーしかいないのかな？いつもなら研究員みたいな人が3、4人いるけどさ。岩んこの図が消えてね、研究もはかどったよ。ところで、今の図鑑、ちょっと変えるぜ。はい。何見てくれんの？研究の、研究じゃねえや、図鑑の完成状況とか。いや、居心地はどうだい？って悪くないよね。あ、はい。そういうのも渡したね。ようやく荷物が取れたんだよ。今誰に話してんのこれは。俺？あ、あ、ない、リリエ。僕は知ってること言わないぜ。で、リリエに話しかけてんの？図鑑の中には、ロトムという子もいるんだ。おお、ロトム！ロトム、ダイパーの森に丘にいるロトムだよね。本当に？ロトム？図鑑の中に？え、本当に？ロトムさんはですね、電気のようなカードで、機械に入ることができる。あ、冷蔵庫とか掃除機とか、電子レンジとかあるもんね。洗濯機とか、能力を持つポケモンさんです。お、そう、ロトムの不思議な力を最大限に活かすため、開発された専用のボディに、ロトムが入ることで完成する。新時代のポケモン図鑑。おー！ポケモンとしての新しいコミュニケーションの形。ロトム図鑑は世界的にまだ数が少ないレアものだぜ。ねえ、面白い。ポケモンと図鑑が合体して、喋るのかな？さらに届いたパーツで図鑑をパワーアップすれば。来てーお、ロトム。ああ、すまない、ロトム。驚かしてしまったね。消えて？ロトム、君の好きな図鑑をパワーアップしたよ。今の手助け、よろしく頼むぜ。消えて！かわいいな。あ、入ってった。おー、飛んでる。お、下画面が。消えて、これからよろしく、今一瞬。お、下にはマップが映ってますね。ほら、今、ロトムが話になっただろ。じゃあ、寂しい時もロトムが、お話し相手になってくれんだ。うわ、いいな。ぼっちの私にはちょうどいいじゃないですか。どうやらロトムの様子を見るに、君はロトムに疲れたね。サポートとは？
ああ、今はアローラに来たばかりだからね。ナビとして、ロトム図鑑を渡すよ。あ、下にマップも落ちてるからね。ありがとうございます。ロトム、よろしくね。おう、ロトムを見れば、目的地がわかるし、ロトムにタッチすれば、タウンマップ見れる。ああ、いちいちじゃ道具から見ないでも、下画面見ればいいのか。これは便利。手早く来たよ。お、ハウ。アローラー。潮風の誘いで遊びに来たよ。潮風の誘い。そうで、わあ。結構ポケモンいるね、いっぱい。これロフト？おお。秘密です。何が隠されてんの？ポケモンは人が困ってたら助けるよな、馬、まあ、ハウ。というわけで、ロフトはリリーに貸してるんだよ。へえ。リリーの部屋か、じゃあ。じゃあ、馬、ロトムズカ頼んだぜ。ロトムも、馬、よろしく。それがロトム図鑑なんだ。なんだか可愛いな。では、島巡りについての大事な話をしよう。はい、お願いします。島巡りとは、アローラ最強トレーナー、島巡りチャンピオンを目指す、少年少女とポケモンの冒険なんだ。アローラには、4つの島があり、それぞれに島キングがいるのです。彼らに認められるため、7つの試練をこなすそうです。あ、7つもあるんだ、試練。うま、君とエリバには、島巡りに挑んでほしい。レディバー、木道じゃないのかい？初めてのポケモン勝負でも、技を使いこなしたように、ポケモンの良さを引き出すトレーナーの才能があるからね。はい。なんで、はい。うん、ポケモンの技を調べる僕にとっても、君が島巡りで、どんなポケモンであるのは、願ったり叶ったりなんだ。おー、ね、これ。よし、参加証明たる島巡りの証を渡そう。島巡りの証、なんか、お守りみたいだね、なんか。おー、カバンにつけて、いいじゃん。こんな同じカバン持ってる人がいても見分けつくね。俺もじいちゃんから待ったよ、ほらほら。あ、いいねとか言ってあげてよ。さて、まあ、ハウ、次行こうぜ、次。はい、次？何、次って。トレーナーズスクール、おー！アニメでもおなじみの、トレーナーズスクール、ポケモンスクールかな？ポケモン勝負を通じて、ポケモントレーナーの基礎を学び、知識を身につけるんだよ。ついに、国学博士が先生やってるもんね。え、じゃあアニメでもおなじみの人じゃないのかな？島巡りチャンピオンへの道も一歩からだぜ。ハウはどうする？俺、ポケモンと遊ぶ、じゃなくて鍛える。一緒に行こうよ、ポケモンスクール。島巡り。アローラの人々は、これで世界に触れていくのですね。リリエ、今はよろしく。今がロトムになれるまで、君が案内したくてよ。おお！二人で旅すんの？やった、嬉しい。あ、解散。結構ボロいとか言ったけど、いい家じゃないの。テレビ見ようぜ。あれ？あ、反対か。あ、いつもの。はい。大きいマウスだ。いただきます。むしゃむしゃむしゃ。うん、これは、食べてもむしゃむしゃ。食べてもむしゃむしゃ。なくならないよー。むしゃむしゃ、むしゃむしゃ。はぁ、あ。何？いたポケモンは何？こいつは？あ、ブルー懐かしい。ブルーじゃん。かわいい。こいつは？何こいつ？え？なんでこいつ？知らないポケモン、コリンク？じゃないよね。で、ヨアンコ。ワガン、かわいい。で、ラプラスに、なんでこいつ、ラブカスか。あ、いなくなった。じゃあ、乗って消えてった。水槽の中には、ランデブーポケモンのラブカスと、サンゴポケモンのサニーゴがいる。サニーゴどこ？サニーゴ。サニーゴ、あー、右にいるね。いいね。こっちは？これは？あー、まだ、そっか。へー。こっちは？扉だけど入れない。あ、地下もあんじゃん。どうしよう、リリエの部屋と、地下どっちだけ行こうか。うん。じゃあ、お楽しみ後でにして、先、地下行こう。うわぁ、広いな。お、ニョロボン。ぬわ、かわいい。サンドバッグで博士も鍛えてるのかな。博士って、独身だよね。
の割には結構でかい家住んでんね。あ、モンスターボールいっぱい。パクろうぜ。ダメか。座れない。くくり隠すのパソコンだ。見たことない姿の基本が画面に映し出されてる。え、ウイルス入れてこうぜ。あ、ラブカスが閉じ込められてる。かわいそうに、ラブカス。お、ポケモンの技分類。物理技、特殊技、そして変化技に分類できる。はい。あー、なるほど、わかんねえ、ここら辺。あ、そんなあるんだ、技の数って。へぇー。すごいね、興味深い本がいっぱいだね。中に電化製品が入った段ボールがたくさん置かれてる。転売しようぜ。じゃあ、上行きますか。リーディエのロフト。あ、そういえばアニメでは、サトシがいなかったっけ、このロフトに。おー、狭いな。コスモック寝床。イワンコかんだとある。イワンコ登れんの、こんなとこまで。どうやって登んだ、イワンコ。わ、読み交わす、これ本物？くっかー。あ、本物だ。なんでいいの読み交わすか、こんなとこに。リエリエの本が数冊。内容結構難しそう。リエリエって主人公と同じくらい年だよね。とても大切にされてる。ピッピ人形。ピッピ人形。なんだっけ、効果なんだっけ、必ず逃げるとこだっけ。コスメポーチとレンズケースだ。あろうだね、人気の友達。ああ、やっぱ女の子だね。コスメとか。リエリエの友達日記。キラキラ光る鍵がかかっており、なんかやめない。見たい。すごい見たい。扇風機。熱いのかな？ソファ。お、おい、お前何してんだ？リエリエ。リエリエが使っているソファベッド。どう？いい匂いする？お前何してんだ、お前リーディーに見られてどうすんだそれ。リーディーが使っているソファベッド。何よお前、変態じゃねえかお前。横になる必要あるかお前。ただ立ってみて、リーディーが使っているベッドだみたいなさ。いいじゃん。ちょっと、やめて。私が、実際の私がそんなキャラと思われちゃうじゃん。さて、みんなどこ行ったんだ？リリエと、ハウは。見た目ボロいのに中は結構広いんだね。こっちは？ああ、何もない。あ、こっちも行ける。ああ、トレーナーとかいるね。あ、トレーナーじゃなかったわ。よし。アジーシンムシとか捕まえたんだけどな。前回、最後逃がした。あ、なんだこれ。頑丈そうな家だ。ポケモンパーナー壊せるかも。あ、先に誰か人いる。助けて。助けて。何か。この先、テンカラットヒル。何テンカラットヒルって。洞窟？山？なんだそれは。まあ、そのうち行けるようなんでしょうね。これは多分秘伝技とかかな、岩砕きとか。でも、岩砕きね、レベル上げしてたら覚えたんですよ。誰だっけ？ケディラが。ケディラ、熱海じゃん、これ。まあいいや。まあ覚えたんですよ。だから、秘伝技覚えるんだね、今回って。忘れないのかな？気になるけど、それも。おう、ヤドン。ヤドン捕まってないね、まだ。捕まえるか。どうだろう。あ、スピードスターで、まずは。削って。あ、硬いな、ヤドン。よし、スピードスター。いけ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 。倒し、倒せ。倒しちゃダメだよ。捕まえんだよ。で、これでいけんじゃないか？よし。行け、モンスターボール。ほい。1、2、3。よーし。いいですね。ヤドンを捕まえたぞ。あ、レベルアップ。
コディバディメル10。さあ、ヤドン。ヤドンのデータが登録されます。登録完了。ん？おめでとうと、図鑑にポケモン登録したぞ。あ、ありがとうと思う。ヤドン、マヌケポケモン、高さ 1.2 メートル。あ、そんなでかいんだ、お前。長い尻尾はよくちぎれる。特に痛みも感じないし、すぐに歯磨きしたい。確かヤドンの尻尾って食べれるんだよね。金銀でなんかあったけど。ヤドン、名前、オス。ヤドンってさ、なんかノーマーだからさ、年寄りみたいだよね。だから、これでいいや。ヤドジー。お、手持ちに送る、ボックスで送る。へえ、今回強制的にボックスくじゃないんだ。それはすごい嬉しいね。いや、ボックスで。お、高校の尻尾。なにそれ。先生の爪があるから、後に攻撃を出す。へえ、これは、バッグ預けるわ。いいね、これ。持ってるアイテムがさ、回収できて。すごい役立つ、これは。私が連れているクスタイプばかりなのね。モノタイプよ、水タイプを探してるの。ただ、キャモメとかいいんじゃないの。ヤドンも水タイプだしね。で、どこ行った？ポケモンスクールってどこにあるんだよ。あっちの左か、ケンタウスが暴れてたとこかな。だとして、おー！コロッタ！捕まえようぜ、アローラコロッタ。うわ、欲しい！コロッタは。今までのコロッタってなんか悪そうな顔してるもんね、こいつ。耐えたい。うわー、どうしよう。変えるか。怖いな。熱海行こう、熱海。熱海でもう一回水鉄砲くらいやって捕まえるか。うわー、怖かった。嬉しいな。捕まえよう。水鉄砲。翼で撃つの覚えたけど、翼で撃つはちょっと怖いんで、いやー。マジか。まあ、後で捕まえるか。さて。で、左に行けばいいのかな？こっちは？行ける？あ、行けんじゃん。行っていいのか、逆に。いや、行けないでおこう。あ！どうも。あ！ポケモンセンター！なんだ？すぐ、隣にあるじゃん、家のお隣さんじゃん。ポケモンセンターです。私、案内いたします。お願いします。おお！でっけえ！こんにちは、千代さん。お姉さんに話しかけると、引き続いたポケモンたちもすぐに、元気に回復してくるのです。素晴らしいですよね。ほんとだよ。引き続いたポケモンスターを見るのは、ほんとに忍びないですから。パソコン、あ、これパソコンなんだ。すげえ、なんか、前までさ、でかかったのにさ、すごい小さくなってる。パソコンにはポケモン預けることができたりします。あ、これは、フレンドショップ。そうだ、確か前作から統合されたんだよね。フェンディショップとポケモンセンター。はい。こっちは？カフェスペース。へぇー。モモミルク。ああ、そういう飲み物を買えるんだ。あ、そうなんだ。へぇー。じゃあ、ちょっと一息つきたい時とかいいね。うん。お茶菓子や新聞に役立つアドバイスをいただきそうです。へぇー、いいじゃん。では、トレーナー作るで行くことにしましょう。はい。じゃあ、回復しますか。あ、トレーナー作るを目的地にセットしたよって今、下に出てます。じゃあ、お願いします、調理師さん。はい。おお、すげえモニターに映されて、すごい豪華になってる。ありがとう。やあやあ。同時にセットできるポケモンは6匹やねん。なんで関西弁なの？それ以上捕まえてたら、ポケモンパソコンに預けておきますぜ。ああ、ありがとう。フレンドショップでは道具を買って売ったりするの。うん。見てみようか。お買い物です。
モンスターボールとか、なんで3万もあんの？ 5,000 円くらいしかなかったよ前回。じゃあマンマが3万円もくれたんだ。嬉しい、ありがとうマンマ。あー、穴抜けの紐高えな、こんな高かったっけ。無色スプレーとかいらないか、特にまだ。いや、うんね、ただはすごい大きい、ありがたい。なんだ、税金なのかな。税金で賄えてんのかな。うん、つまりハッピーハッピー、いいね、ウィンウィン。そっか、今のポケモンをわざわざ2階に行って通信センターだっけみたいなとこ行かないでいいんだ。ボタン一つで通信できるのか、すごいな。いらっしゃいお客さん、あろうだ、今18時。あ、時間も教えてくれんだ、いいね。モーモーミルク、エクストレ、パイルジュースって何？パイルジュース。あ、クジャシェン、なんか、細けえな。じゃ、飲んでいく。はい。はい。あ、入れてくれてる。お待たせ、パイルジュースだよ。なんか音楽も変わった。太陽いっぱい浴びた、パイルの実だけが感じられる。スパスと甘さのハーモニーを、ぜひ試してみてくれよ。ありがとう。太陽昇り、光り満ちる。輝き、なんだこれ、漢字ごめん。輝き明かり、浴びて、我々は去っていく。なんだなんだ、どうしたお前、哲学みたいに言ってるけど。はい。あ、ポエムなんだ。ポエムじいさん。うん。一日一つ限定が、お返しのサービスさ。エッシュ地方、シウンシティの名物。あ、あったね、ヒウンアイス。懐かしい。ありがとう。お客さんのポケモンにはこちらサービスよ。あ、ポケマメ、ありがとう。めっちゃサービスいいじゃん。ポケマメはアローラ名物で、ポケモンの大好物。あ、マラソルじゃないんだ。はーい。あ、ジュースは飲んだのね、もう。ジュースを飲むっていうより、ジュースの、なんて言うんだよ。なんか、ジュースを買うと、いろんな特典をもらえると。ポエムだったり、豆だったり、お菓子だったり。へぇー。いいね。とりあえず、ポケモン戦闘変えるか。じゃあ、熱海を戦闘にしましょう。よし。あ、トレンナーズスクールは。あ、なんてことでしょう。なに？あ、ケンタロス。まだめっちゃ伝えてんのか、お前。ケントスさんがいて、取れないようですね。でも、目的は、取れないスクールですから。気にせず、入るとしましょう。あ、先へ行けないよってことを一応、教えてくれたんだ。取れないスクールは、取れないスクールだろって言ってる、言ってるか。じゃあ、アニメでも馴染みのポケモンスクールで行きましょう。おー、みんな、てか、なんで博士先にいんの？おー、ま、いつの間にか追い越してたし、あー、ポケセンって言われた？ポケモントレーナーの学び、トレーナーズスクールにようこそ。あ、なんか、アニメと全然違う。え？もっとなんか大きくてアスレチックみたいになったけど。あー、クイ博士。そうこですね、レッスンしちゃうの。頼むぜ、先生。あなたが先生じゃないの。4人だ。4人だとか、好きだな、それ4って数字は、あんたは。うま、君はここで4人のトレーナーに勝つんだ。それで得られる経験が、ケント君を落としちゃってるぜ。何？ポケモンリーグかな、4人ってことは。はい。おお、学習装置やったー。これは嬉しい。はい。おお、みんな、これも前作から買った仕様だよね。うん。はーい。あ、先生、綺麗だね。ああ見えて、彼女の仕事はすごいトレーナーばかり。一人はキャプテンなんですね。キャプテンって何？キャプテン？俺もキャプテンなりて、チームをまとめる。ロッカーのアドバイス。一度使ったポケモンなら、タイプのある人で、どの技が効果を積むか分かるぜ。へぇー。そのために草むらに入って、いろんなポケモンと出会い、どんどん戦うといいぜ。そんなのあるんだ。4人のポケモントレーナーを探す、戦う活動って知ってる人が言ってる。あ、回復、ありがとう。わざわざポケスイカなくても、回復させてくれるんだ。ありがとう。ありがとう、帰るわ。あ、帰っていいんだ。どうやら多分アニメとゲームのポケモンスクールは違う設定なのかな。
学びましょう、のびのびと育てましょう、すくすくと。強く楽しくアカデミック。で、アイドルたちは初めて。はい。あ、なんか落ちてる。傷薬、傷薬いっぱい落ちてんな。あ、なに？正気かな、これは。どうも。先生に言われて待ってたの。私の組み方さ、シンプルで大弱としてるよ。おう、じゃあ、お願いします。お、スポーツ選手のひろみちゃん。好きだか。それ、テニスのラケット置いたらどうよ、あなた。邪魔でしょ、テニスのラケット。熱海倒せるかな。とりあえず、熱海の翼で打つを覚えたんで、やろうか。ああ、いい感じ効いてる。頑張れ。少し打て。ああ、倒せなかったか。まあ、もう一発。でも結構効いたな。いやー、水鉄砲で行くか、強め。よし。オッケー。好きだわ、倒れた。あ、学習装置もうついてるんだ。これはありがたい。まあ、ゲームセットね。あ、結構お金もらえた。224円。ありがとう。何いいことって。お世話道具を使って、ポケモンの力を上げれば、与えるダメージが増えたり、受けるダメージが増えるからね。あー、ドーピングってやつか。消極炉の前にいたけど、何なのあなたは。なんか燃やそうとしたの。まさか続きだろ。あ、トレーナーでね、ここ立つのかな？じゃない、話聞けるか。俺がここへ立つ理由、それは最強だからね。なんだお前。僕に相手しておけば、他のみんなを倒すんだ。うわぁ、うぜぇな。後ろから、水鉄砲やろうぜ。バトルフィールド待って、あ、なんか落ちてる。バトルフィールド待っていいね。また傷薬かよ。どんなに落ちてんだよ、傷薬。こっちは草むら行きたい。行けない。草むら行けない。違うとこから行くのかな。あ、ここ？ああ、へえ、こっち行くと入れんだ。こんにちは。スクールで学んだタクティクス。戦いで教えてやる。ああ。君も、試練か。試練じゃねえ。4人のうちの1人か。短パンこそ、ゴローちゃん。ゴローちゃん何出すの？トランセル。トランセルか。じゃあ、熱海の翼で撃てば、一発で倒すんじゃないか？固くなる前に。じゃあ、つぼせで撃つ。いけ。おお、効果抜群。あー、倒せなかったか。トレーナーの使うトランスってさ、硬くなるだけしか使わないのかな。さすがに手当たりも使うよね、トレーナーなら。ちょ、気になるけど倒しちゃいます。オッケー。よし。わはは。宿題してないから、タクティクスがわかんのだ。やれよ、宿題、お前。お前、タクティクスって言葉、最近知ったからって、お前、それ使いましたけど、毒にすると HP が出ていく。麻痺にすると、たまに動けなくなる。ポケモンの図には、いろんな効果があるから、気をつけてな。ああ、ありがとう、教えてくれて。知ってるけど。何これ、百葉箱？気を見れる？見えない。なんかいないかな、新しいポケモン。ニャース！これアローラの姿？これも。家にいるニャースと違うよね。噂のアローラニャースか、これが。捕まえようぜ。翼で撃つ。うわぁ、ニャース。可愛くないなぁ。関東地方のニャースの方が可愛いと思うけど、私は。倒すな。オッケー。じゃあ捕まえて家にニャース増やそうぜ。いけ、モンスターボール。1、2、3、4、オッケー。やったー、ニャースを捕まえたぞ。やったー。お、熱海レベル10。いいですね。ニャースが遠くされます。おー、
可愛くねえなアブラナース登録完了。はい、バキニコポケモンアローラの姿、もともとアローラにはいなかったが人の手で増えたの後野生化、ずが賢くて倍率高い。あ、お前も外来種か。アクタイプなんだ。ノーマルタイプじゃないのか。つきます。どうして名前あるな。アローラニャースでしょ。アローラニャースでしょ。じゃあこれでいいか。あ、違えた。よし、アローラニャース、略してアロース。なんかかっこいいじゃん。とりあえずボックスを送りでそのうち使うかもしれないね、アロース。あ、なんか落ちてる。毒消し、いろんなもん落ちてんな、ほんとに。あ、まひ直し。んー、じゃあ、今回この辺で区切りますか。じゃあ次回、ポケモンスクールの中入っていきましょう。では、お疲れ様でした。アローラー。